夢を語ればこういう環境、いい環境にあるので、とっても眺めはいいし、周りは頑張ってる農家仲間の畑が広がってるし、こういうところでお茶を飲んだり食事をしたりっていう場所があったらば絶対素敵だろうなと、自分のお客さんでもそう感じるだろうなと思って始めました。こんないいところを使わない手はないと。だからもう一つは非常に現実的な経営面の事情がありまして、専業農家としてそれなりに誇りを感じつつやってきましたけども、作って売っているだけではもう頭打ちに、そういう農産物の値段が上がる時代は過ぎてますから、かといって規模拡大は自分たちの取る手段ではないような気がしていたので、であれば今限られたこの面積で作れる農産物をどうやって有利に販売したり展開したり加工したり、そういうふうなことを考えなくちゃいけないなと思いましたので、自分たちに合った身の丈でできることを考えているうちにカフェというスタイルを思いついて、さっきの夢の話とこの現実的な経営の話と合わせて出来上がったのがミカフェです。気持ちを込めて美味しいものをお客さんが食べてくださるお客さんが美味しいなって笑ってくださる様子をイメージしながらね、思い浮かべながらそれを喜びとして作り続けている、作るというのが農家としてのこだわり。どういうふうに何て言うんでしょうね、できるだけ素材に近い状態で、私はパティシエでもなければコックさんのプロでもないので、でも農家として美味しい果物の味はよく分かっているつもりなので、私にできる中で収穫されてきた美味しい果物を、美味しいリンゴ、ブルーベリーをどうやってお客さんにそのまんまの味を提供できるか、美味しく真面目に提供できるか、農家らしい提供の仕方といいますかね、プロにはできない、でも果物のプロとしてできる提供の仕方にこだわる、美味しいリンゴ、ブルーベリーをどうやってお客さんにそのまんまの味を提供できるか、美味しく真面目に提供できるか、農家らしい提供の仕方といいますかね、プロにはできない、でも果物のプロとしてできる提供の仕方にこだわる。体験型になっていく。例えばリンゴ狩りもできる。それから一緒にブルーベリーのジャムを作ってみる。ブルーベリーの本来廃棄されるような果実を使ってじゃあ染め物をしてみるとかね。それからワイルドフラワーを植えてワイルドフラワーの摘み取りをお花畑みたいにすることも面白いと思う。上に山がありますので山を散策するブッシュウォーク、そういうことだってできる。だからまだまだ楽しんでもらえそうな、その活用できる方法たくさんあると思うので、一つ一つそういう展開が広がっていけばいいなと思います。それからここから取れているブルーベリーやリンゴをもう少し加工品としてラインナップを増やせないかなと、そういうことも考えます。ただ限られた人数スタッフの中でやることですから、少しずつ少しずつですね。大事なことって何かを楽しみにしたり何かを励みにしたりして、そうやって毎日毎日今週来週今月来月1年2年って歩みを進めていけるものじゃないですか。でそういうことが何も変わらず日常を送っている私たちにとっても必要だし、それからあんなに大きい未曾有の災害を経験したその被災者と呼ばれる方々にもそこはなくてはならないことだと思うし、毎日暮らしていくことは難しいな、何か心の支えがないと難しいんだなっていうのは前から感じていたけれども、今回のことがあってやっぱりそうだよなっていうか、やっぱりそうだなと。でそれは震災の経験を大きくしようがしまいが何事もなく毎日を暮らしていようが同じように必要なことなんではないのかなって思ったという意味です。
ブルーベリーには出てみません。やっぱり土を採取したり、それから木材ですね、山の木を採取するとそこからは検出されているというのはそれは聞きます。私が持ち込んだものではないけれどもね、それはすぐ近くからもホットスポット的に出ているっていうのは小島さんから聞きます。なのでそうだな、小島さんのところで出てくるデータが非常に細かい正確なものなので、ご心配の方にはあらかじめそれを説明してご理解いただくようにしています。出てません出てませんだけで済ませるのではなくて、こういう数値ですと、でそれを説明して分かっていただいて安心していただくとか、幸いなことに出てはいませんけれども、常に考えるのは出た時にはどういうふうになるんだろうなって。すでにもう出て数値が出て生産ができないでいる農家仲間もいますから、他県にはいますから、そういう方たちのことを考えると人事ではないし、自分のところで出てないからいいってもんではないしね、すごくこの県は理不尽だなと思いますね。農業に真面目に取り組めば取り組んできた人ほど今回はダメージが大きい。こんな理不尽なことが、あるということですごく腹渡が煮えくり返りますよね。でかといって自分が何ができるか何をして差し上げれるかっていうことは非常に難しいんですけども、もうせめて、ちょっと大きく構えればの話ですけども、構えての話ですけども、今現段階で作れなくなっている仲間の人たちが作れる日が来ることを信じて、彼らがまた作り始める時までね、国産の農産物の火を消さないと、日本でも作れないから全部輸入したらいいんじゃないかっていう、そんなことにならないように居場所を私たちが取ってってあげるっていうかな、居場所をきちんと守って、日本の農産物の居場所を守って彼らが復活できる日を待つ、そんな気ばっかりですけどね、そんな思いです。いろんな切り口でね、農家のことを分かってもらうこともそうだし、子どもたちのことを分かってもらうこともそうだし、福島の今の状況を分かってもらうこともそうだし、でそういういろんな切り口からどうやったらばそうだよな、多少不自由でも30年代に戻ってでもこんなこともごめんだっていうふうに国民みんながね思えるようになってくれるのかな。それでも分かんないやつだっているのかなと思ったりね、虚しくもなりますけども、今回目の当たりにしたはずなのに手のひら返したみたいに、まただって不便な生活は嫌だもんとかって言い始める人たちがいるのを見ると、人間ってもっと賢いはずなんだけどなって思って、空恐ろしくなるというか、背中が寒くなる。同じ人間として見ててね、思いは伝わるんだろうかっていうのは本当にクエスチョンマークが大きくなっていく瞬間ってありますよね。同じ日本語喋ってるのにさ、同じ人間なのになんでわかんないかなっていう。とってもね、若い方々真面目だと思います。で、私たちが同じ頃の年代だった時よりもむしろ真面目だと感じます。で、真面目っていい面ももちろんたくさんあるけれども、もう一つはやっぱり遊びというか幅というか、ある意味いい加減さというか、そういうのも合わせ持ってくれたらば、なんて言うんでしょうね、その人自身もきっとね楽しかったり、充実できたり、それから周りに対しても若いながらのいろんな影響力を及ぼすことができると思うんですね。
あまりにも真面目すぎるとそこの幅がなくなってくる、余裕がなくなってくるので、いい意味でですよ、いい意味でもう少しチャランポランになることも時には必要じゃないかなと思ったりしますけど、でもそれのためにはきっといろんな人と話をして、いろんな人と触れ合ってそういうことを億劫ならずにしていただければいいんじゃないのかなと思うんですね。自分の周りの人からさらにその先の方、いろんな年代、いろんな環境、いろんな職業、いろんな考え方の人と知り合う、出会うことを億劫がらずにいてほしいなと思います。そうすると自然と幅は出てくるし、余裕も生まれてくるような気がしますし、若い方々の特権はね、そうやっていろんな人の間に飛び込んでいろんな人と混じり合うことで周りの人も喜ぶしさ、そうやって周りの人を喜ばせながら自分も幅を持っていける、成長していけるっていう、それは若い人の特権ですよ。おじさんおばさんではね、なかなか難しくなってくることを若い方だったらできる。で、今のうち、だから今を十分楽しんでほしいと思います。そうやって